Te whenua, e peo tu muma
もう一回手を最初からいきます。せーの、56785678上、次は横、もうすぐ終わりますよ。最後は両手を上でポーズします。はい、死なないからもっと回してポーズ。はい、じゃあこのままダンサーは下に降りたまま皆さんと一緒に踊りますので、体験していただいた方は真似して踊ってください。